ウッドデッキ Q&A、 デッキ材の縦張りと横張りの違いは？一級建築士のよっちゃんです。社長のカリアです。二人で疑問にお答えします。ウッドデッキはリビング、お部屋に対して平行に貼ってあるので横張りですよね。横張りと縦張りの価格差はありますか？はい、よく人工木のデッキ材でメーカーさんなんかのカタログを見ると横張りの方が高いですね。で、まあですから縦張りをメーカーさんの方は安いから勧めるみたいな、そんな世界はあるんですけれども、うちはもう縦も横も全く金額の差はなく工事してます。それと現場によっては縦張りにした方がまあ広く見えるみたいな、そんな場所もありますので、一概に横張りが金額が高いからいいみたいな話っていうのはないと思いますので、そのケースバイケースで現場によって違うという形で考えてもらえばいいと思います。まあ基本的にはもうリビングの方から見て、リビングにフローリング貼ってるじゃないですか。そのフローリングの列と合わせて、貼っていくと、まあリビングの窓の外にもう一つお部屋ができたような、そんな感じの広がりが出せるというようなデザインになると思います。ご視聴ありがとうございました。たくさんの施工事例がございますので、ガーデンリノベーションのサイトを PC は左上、スマホは右上のバナーをクリックしてご覧ください。ホームページのアドレスはこちらです。 hastings-classic.com で検索してください。フリーダイヤル 0120-041-301、 お電話お待ちしております。